ヒゲスゲカレックスはヒューンシスバリエーション。ロブスタは、カヤツリグサカスゲ属の植物。海岸の岩の上に生え、穂からは長い野木が突き出ている。公共な雰囲気の多年生双本。根茎は短くて、非常にたくましい。保福枝はなく、よりあった大きな株になる。葉は硬くて光沢があり、家計より長く伸び、新緑色で、洋服顎から10ミリメートル、円は、 ザラつきがあり、外側に反る。木部の鞘には、立褐色の縦筋が入り、古くなると、縦の繊維に分解する。夏季は2から4月と、星の他にあるのは多分本土でのことと思われ、南西諸島や小笠原諸島では通年に穂が見られると、平気されている。ちなみに勝山は、本州では3から4月とする。大橋ほか編は、4から6月に熟すとしてある。家系は、 長さ30から80センチメートルに達する。過剰は頂きこぼが優勢、2から4個ある側こぼは優勢、つまり、基部側に雌花が並び、先端部にお花をつける。ただし側こぼは姿勢とする文献もある。これに関しては勝山は、メスこぼは先端に短くお花部をつけることがあるとしており、要するに原則的には姿勢で先端にお花をつける場合がある。 ということらしい。カジョのツトは、養神部がよく発達して、長さ5から25センチメートルになり、基部には1から5センチメートルの鞘がある。長生のオスコボは円柱型で、長さ3から6センチメートル、オバナンペンはアンカッショクから褐色をしており、先端は長いのぎとなり、円はザラつく。のメスコボは短い円柱をしており、長さ3から6センチメートル、 幅 8mm、お花部は先端側の1、3から3、4と、目鼻部より大きい場合もあるようだが、勝山は蒸気のように短くとしており、その方が普通らしい。目鼻輪片は、下方より短く、褐色から脳褐色をしており、先端は長いのぎとなっている。下方は楕円型で、長さ5から 6mm、幅1.7から 2mm、 角質で量の間に10から13本の脈がある。無毛化、またはまばらに短い毛があり、先端は次第に狭まって細いくちばしとなり、その縁には細かな巨子があり、その口の部分は大きな2本の四条突起となり、これらはそれぞれ外側に反り返る。果実は東卵型で、長さ2.2から2.5ミ、mm、リメートル、幅1.6から1.9ミ、mm、リメートルで、 下方に密接に包まれる。先端に付属体があって、これと過中の基部がつながっているが、この部分が横に曲がっている。これはヒゲスゲなど、近縁の種と共通の特徴である。中途は三列で長く残る。和名はヒゲスゲであり、メスコボから臨辺のの木が突き出しており、そのために全体にブラシ状に見えるのをヒゲに例えたものである。別名にイソスゲがある。 本州の太平洋岸では、千葉県、日本海側では、石川県より、南、四国、九州、津島、南西諸島、伊豆諸島、小笠原諸島に分布し、国外では、台湾、朝鮮半島南部のチェジュ島から知られる。口述のように、基本編集は、ハワイさんである。海岸の岩場の上に生える。また、海岸の砂地やその周囲の林園に出現する。 いずれにしても海岸であるが、小笠原諸島では山中まで見られるという。本種は C 和ヒューンシスバリエーションロブスタという学名で扱われてきた。この基本種にあたるものはハワイ諸島に分布するものである。ただし、勝山などでは独立種として扱っており、学名はカレックスボーチアナフックヤーム1841を用いている。ー和ヒューンシスは ハワイ諸島に広く分布するもので、クラウスはその起源が西太平洋であり、特に日本のものとはわずかしか違わないと述べている。本種は海岸製で大株を作り、メバナ輪ンペンの軒木がよく目立つ点などで、他の種とは判別ができる。過剰の構成、ストが鞘を持つこと、花剰が大型で長いくちばしを持つこと、過中の基部に環状の付属体があり、 その部分が歪んでいること、中東が三列することなどの特徴から勝山は、冷えすげ不死セクト、ロンイデイルズに本種を置いているが、ガワコボが有志性になりがちな点などは、やや特殊である。よく似たものに、サコスゲシいサコニツがある。全体の特徴は似ているが、ガワコボが、家系のそれぞれの不死から2から4個も出ること、それらが有志性、つまり、先端に、小花ナブがあり、 しかも、それが、木部側の目花部より長いことで容易に区別できる。この種の分布域は、南西諸島のトカラ列島から沖縄諸島までに限られている。環境省のレッドデータブックでは取り上げられていない。各県では、千葉県、石川県、愛知県、兵庫県、岡山県、徳島県、熊本県、鹿児島県で何らかのレベルでの絶滅危惧の指定を受けている。 以下、主として、星のほか、P254 大橋ほか編、ん、P314 勝山、P163 大橋ほか編、ん、P314 勝山、P163 星のほか勝山、P163 長田、P56 星のほか、P254 勝山、P163 佐竹ほか編、ん、P157 ハットクラウス、P257 星のほか、 P254 勝山 P160 星のほか、P256 ありがとうございます。